えてやろう。さっきのような幸運は二度と起こらんということをな。Society has a death wish.チャクラの無駄遣いはもうしまいか。こいついい表情だ。今さら何をしても無駄だが、お前は別だ。